ですね、今日は、まずまずの天気の日曜日ですけども、ちょっと近くの相模湾川のバンドの方に来てます。周りではプラズナを釣ってる人たちがいっぱいいます。私はというと一般に雑魚釣りですね。実は大物の鯉がいるんですけども、まだ一回も買ってません。いろんな魚が釣れますね。グレージルやイチボソとか、その辺の魚ですね。もうちょっと楽しみながら帰ってきます。上流は高い